ギシリーズ。イエーイ。イエーイ。でも普通の耳かきじゃなくて、今回は耳かきスパしてますか。スパ？そんなのあるんだ。耳かきだけではなく、周りのマッサージもある。最高じゃん。でも値段はちょっと高い。なるほどね。そう。しかもね、耳赤見えます。本当にヤバいやつじゃんそれ。カメラがあるちっちゃいの。だから耳かきしながら自分の耳の中に見えます。絶対汚いんだけど大丈夫？わかんない。ということで今日の企画は耳垢見える耳かきをしてみよう。掃除してないよ。そう、ずっと掃除してないの。やっちゃう、なんかそっちの方がいいかな。今日のためにこれくらい汚いの全部見えちゃうよ。やだ、本当にやだ、どうしよう。じゃあ、塗装具、点検しよう。じゃじゃじゃん。なんかさ、いつもの耳かきとは違う感じがするよ。そうだ、なんかいつも耳かき屋さんですね。シンプルな感じがあるじゃん。そうそうそう、自分のお家って感じじゃん。そうそうそう、ここはなんかもう本当にスパみたいな。そう、しかもね、ここのスパの本もありますね。すごいね。そう、楽しみだわ。はい、どうぞ。ここは耳かき室。お客様ここに座るでしょ。目の前に見て、このモニター、このテレビ、自分の耳垢、耳の中に見えますじゃあ今から耳かきマッサージと耳かき体験しよう。でもね、今回は私先に、だってマナーの方が、どういうこと？違う違う、何言ってんの？マナーは自分が自分の方が汚いって言いましたから、やっぱり一番豊富な、何豊富って、豊富なシーンが最後の方がいいとかになれます。そうなの。じゃあスタート。おー、なんか姫じゃん。マッサージみたいな感じ。私も初めてそういう耳のマッサージ。緊張するおー、見て見て、おー、すごい、おー、すごい、見て見て、超綺麗でしょ、私の耳。ちょっと期待しちゃう、マナの耳。え、ちょっと本当にやばいかもしれない。すごいすごい、綿棒、今は綿棒。あ、すごい、え、全部見えますね。え、すごい、カメラがあったこそ、なんか全然、全然気持ちいいね。なんか痛くない。だって見えるでしょ？なんか安心感がある。すごい。あ、少し撮ってる。あ、本当だ。撮ってる。うわ、すごい。あ、这个是凝胶的。なんかこれは、なんだ、つけると精神的にリラックスする。どう？リラックスしてる？え、まだ聞いてない。この毛がやばいね一番恥ずかしいのは、あの耳中の毛、怪しい毛みたいな感じじゃない？わかる？わかるなんかここの耳かき屋さんですね、全部の道具は綿棒かな。確かに、他の例えばスティーチ屋さんとか、スティーチ屋さん、スティーチ屋さん、スティーチ先生、スティーチ先生とか、なんか耳かきの道具がいっぱいあるんじゃん。で、ここは綿棒だけ。おお、あ、すごい、え、気持ちいい、温かい。うわ、何これ、うわ、あとでマッサージする。で、今はマナの番だよ。見たいね、マナの耳の中に。みんな絶対見たいでしょ。怖い怖い、そうだね、ち、怖い怖い。今からマナの番です。緊張すると大丈夫か。汚い、あ、汚い、マナの方が汚いね。なんでそういうことよ。あ、お髪垂れ進来了。毎日やりすぎ、毎日綿棒するじゃん。だからなんか奥にゴミが奥になっちゃった。そうそうそう。ハンド是干的吗？还是湿的？其实也是干的。也是干的ね。そうなの？え、じゃあ私カサカサ変わったの？カサカサになったの？あ、油じゃない。油じゃなくなった？すごい。うわ、めっちゃゴミがある。でもどれだけ自分が汚くて、どれだけどこにあるのか分かるのがすごい安心感あるんだよね。そう。初めて耳の中見た。すごいね、耳の中ってこうなってるんだ。お、でかい、でかい、ほんとだ、ゴミが
超汚くない？大丈夫？大丈夫。まあまあまあ、まあまあじゃない？重たいより綺麗。嘘でしょ。どんだけ汚いの想像してたの？なんか周り全部黄色いの。やだやだ。でもね、スティッチ先生とか他のさ耳かきよりも痛くないね。確かに綿棒だからくすぐったい感じ。うわ、汚い。いっぱいある。見て見て、いっぱいある。ちょっと笑わせないで。うわ、汚っ。めっちゃ汚いわ。難しい。すごい、これ。ゴミ汚い。ね、本当に毎日掃除してたの。曲やる前は。なのに、やだ。おお。あ、綺麗になった。めっちゃ聞こえる。なんだこれ。私あれかも、本当にスズが言ってたように耳が汚いからいつもは人の話うーんって聞こえるな。うわ、今からマッサージする。すごくない？これ本当に寝ちゃいそう。ふかふかしてあったかいんだわ、このマッサージチェア。もう完全に眠くなってしまった。どうしよう。お、すごい。フェイスマッサージみたいな感じだね。気持ちよさそう。すごいさ、いいだねこれ。ナマステ、うん、ナマステ。うわー、めっちゃ気持ちいい。なんだこのオイル。耳マッサージって初めてだね。え、いい匂い。お、いった。なんか神経いっぱいあるんだね、耳って。すごい、こうやって見ると先生の手超丁寧。そうだよね。しかもね、すっごい力がめちゃくちゃ強いよこれ。ちょっとね、痛いぐらいだね。気持ちいいんじゃなくて、うん、うわー、え、痛いよ普通に。でもさ、痛いってことは体が悪いってことなのかな。そう、なんか本当に足の裏みたいな感じ、いっぱいなんかツボがあるんだね。そう、ツボがある。私めっちゃ痛いってことはめっちゃ悪いのかも、体。すごい、中も外もグイグイやってる。そう、すごい、うん、すごい。こんな中まで手入れてくれるんだ、私の耳の中に。すみません、すみません。食欲抑えられないかな、これで。切実な願い。おー、すごい。肩のマッサージもある。すごいね、耳の周辺全部やってくれるんだね。そう。あ、でもなんか血流を良くするって感じかな。なんかあんまり揉みはしないね。うん。でもなんかすごい大きい筋を一番ほぐしてる感じがする。流してるって感じかな。どれは何ですか？ヘルパファー。今、耳を洗う。マジで？うわ、すごい。すごい。すごい。絶対汚いもん。うん、確かに。確かにしない。違う違う。さっき洗ったところを。洗ったのをタオルで拭き取るんだね。このタオルもあったかいです。うん。あ、なにこれ？パウダー。パウダー？くすぐったい。耳がスースーする。そうそうそう。最後は頭のマッサージ。耳じゃないのに頭もしてくれんだ。そう、すごい。うわぁ、すごい、ツボに開いてる。TikTok か。そう。なんか普段はこういうコースならね、うん、ライドはつけてないよ、うん、今回は撮影のためだからね。なんかライドがある、うん、すごいマッサージ。本当だ、香りすごいでしょ。すごいすごい。いつも本当にね、眠くなるよ、そのうち。あと、うわ、ちょっと痛いね、本当ね。本当に痛い。おー、痛い。さっき先生が、うん、もし耳マッサージが痛い人なら、うん、肩も痛い。なんか肩が凝ってるから。お、痛い。最後、マッサージの部分。すごい、ちゃんとすごい力入ってる。寝そう？眠い。おやすみ。おやすみ。最高だ、耳がスースーする。で、最後はみんな絶対一番気になるのは値段でしょ。だよね。ここはなんかちょっと高級だから、うん、値段もちょっと高い。あ、そうなんだ。耳垢が見える耳かきのコースですね、うん、1回15分から30分までぐらい、うんうん、1650元。1650元。そう。わお、結構するね。そう、結構する。でもなんか耳かきって言ったら高いけど、スパって思ったらまあそれくらいなのかな。確かに。ごめん、違う。
耳かきは耳かき。なるほど。マッサージはマッサージ。じゃあもっと高くなるんだ。そう、耳かきのコースは1650円で、あとの30分の耳マッサージの部分、さらに頭マッサージ、肩マッサージもするし、うんうん、それは30分1350元。わお。じゃあ合計で1人3000元、ね、そうですね。この1つセットだいたい1時間ちょっと。技術というか、なんかあの見えるのが面白いっていうのと、あと設備がいい。確かに本当に軽くなった気がする。でもお値段はかなりお高めだね。そう、皆さんもし興味があったらぜひ行ってみてください。本当にいい体験でした。というわけで今日の動画はおしまい。また次の動画でお会いしましょう。それじゃあバイバイ。この動画が好きなら高評価、グッドボタンを押してください。それから私たちのTwitterもあるよ。フォローしてお願いします。下にリンクがあります。